掃除機のロールスロイス、もっと早く買わなかったことを後悔しています。しかもランチ1回分の価格で手に入るので、買わないと損です。SGS 専門家の認証を受けており、ドイツ製のブラシレスモーターを搭載し、12000パスカルの超強力吸引力を誇ります。1秒で汚れを吸い取り、5分で車全体を清潔にします。使用寿命は60年にも及びます。吸う、拭く、抽出するという3つの機能が1つになっており、大容量リチウム電池で一度の充電で半年使えるので、頻繁な充電の手間から解放されます。さまざまなノズルが付属しており、異なる清掃ニーズに依頼えます。狭い隙間のホコリを吹き飛ばすのにも、大小の石を簡単に吸い上げるのにも優れており、ゴミの掃除も得意です。掃除時間を半分に節約できる小型軽量設計で、女性でも片手で楽に操作でき、家庭や車内をいつでも清潔に保てます。収納も便利で、ホコリを吹き飛ばしたり、空気を入れたり、真空にしたりと多機能です。プロフェッショナルな品質と驚くほど実用的な価格のこの多機能掃除機をぜひお試しください。